いけそうな気がするー。ちょっと待って。あると思います。ほい。ということで、今回も続きからやっていきたいと思います。ってことで、今回は、あっち。ってことはおじいちゃんかな。ですね。こんな、狭いよー。助けてー。ドア越しに会話を。どうじゃいな。改めて頼むことでもないかもしれぬが。この辺りで街を発展させ、ビルダーとしても一つ成長しておいてくれぬか？ラートームの再建は大仕事じゃ。もうすでに達成しておるかもしれぬが、これも一つの区切りというものじゃ。カッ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 カ。そういうこと言うんや。まあ、多分私前回ので、いろいろと建築してる間にレベル上がったからね。うんうん。わしの予言通りじゃ。早々にビルダーとして成長できたようじゃの。しかし、ルビスの使者であるソナタは実に面白い存在じゃな。魔物といくら戦っても戦士としての体力も力も上がることはなく、ピリンという少女に出会うまで時の流れも空腹さえも感じなかったのだろう。ピリンとか懐かしい。超懐かしいよ。さらにソナタは我々には見えぬ死者の姿が見えるというではないか。てか他の大陸の人たちの話もちゃんとしようやね。私、周りとは明らかに異質な存在。なんともはや、そなたは不思議じゃ。ん？そなたひょっとして自分が人と違うことを意識してこなかったのか？それはなんとも鈍感というか、鈍いというか、間抜けというか。まあ、そなたが気にするのならそれでよいかな。かっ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 か、それでよいがのか。クエストコンプリート、命の木の実。やったね。え、ちょっと待って。戦いのマークになりましたけど。なるほどね。これ上を通っていくわけだ。はい。あゆなよ。わしの預言者としての力が告げておる。もうすぐこの地に魔物たちが攻め寄せてくるぞ。カッカッカッカ。どうじゃあゆな。今までの町でのことはよくは知らぬが。預言者であるわしが言うこの警告は、今までよりも説得力が段違いであろう。え、そう。別に違わなくね。なに？今までと大して変わらないじゃと？はっきり言いよって。とにかくじゃあいな。魔物を迎え撃つ準備は良いか？ほい、大丈夫。めっちゃ顔がなんか炎に照らされたんやけど。ここは竜王の城にもほど近い場所。魔物も他の地よりも強力であろう。あいなよ、気を抜くでないぞ。竜王の城に近いんや、ここ。え、前に行った魔物の城とは違うよね。竜王軍バトル、すべてのモンスターを倒せ。ってことで、まあ、とりあえず、あのおじいちゃんと、お、ああ、早速、いっぱいいるんじゃないの？ちょっと待って。はいはいはい。でもほら、私はこうやって、石像をちゃんと、ね、お城から持ち帰ってきているので、じゃあみんな燃えてくれるかい？あ、私が燃えるとこだった。大魔道軍団。大魔道とかちょっとやめてよ。絶対強いでしょ。ほら、普通の魔導士でも私結構苦戦したんだけど、じゃあまずはこの辺ちょろちょろしてみんなにちょっと燃えてもらおう。うえ、ちょっと待って、攻撃力、う、後ろから来るのなしだよ。あ、待って、剣変わっちゃった。鋼の剣、オッケー。これ敵同士でもさ、攻撃が当たればいいのになーって、まあそれは昔から言うんやけどね。はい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 。あ、もう結構こいつあっさりやっつけれた。なるほどね。こいつらの方がちょっと、厄介な感じっすか。よし。いやー、その両手みたいな感じで来るのやめてよー。やめてよー。お、でもいけそうだな。いけそうな気がするー。ちょっと待って。あると思います。ちょっと待って、怖いよ。これ何？初めて黒ヤモリ肉を手に入れた黒ヤモリ？あれか。大魔導士の、大魔道か。多分あれでしょ？黒魔術とかに使うんでしょ、これ。そんな感じじゃない？勝手にちょっと予想して言うけれども。こいつ出てあと一発、ほら、やったね。てかめっちゃ落ちてんだけど。お、やった！魔物軍団倒した！え、またなんか来た。なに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 あれ？え、何が生えてきた？え、あれ何？え、なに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 ？怖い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 。アイテム使えなくなったんすけど。え、てかさっきの竜王じゃなかった、気のせいですか？ね、え、ちょっと待って。いや、回復しておけばよかった。
しかも壊されてるんですけど、壊さないでくれます、ちょっと。あそこ、そこおじいちゃん隠れてるって。待って、これダメだよ。ちょ、待って、ちょ、みんな助けて、みんな私を助けて。回復できないんだ今。あ、これはあの壁の方に誘って、あれだよね。なーに、眠らせないで。壁の方に誘って、あいつがちょっとぶつかって気絶してくれることを祈るしか。え、攻撃パターン的にはそのタイプのやつでしょ。あ、一匹やっつけてくれてる、ありがとう。みんなありがとう。だいぶ回復してきたかな。はい、背後から。気絶しねえし、こいつ。あれか。人にぶつかった、壁にぶつかってるわけじゃないから気絶しないのかな。危ないよ。超危ないよ。あ、やった、ありがとう。ありがとう。どう？アイテム使えるようになった？お、バトルコンプリート、やったね。あの二人が結構やっつけてくれた。お、旅の扉赤を手に入れた。イエーイ。でもほら、私も背後からちゃんと切りかかってたから。ね。大丈夫、大丈夫。ほい。ってことで、今回はこの辺で終わりたいと思います。今回も最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、Twitter フォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことは次回からは赤い扉の先で、まあ、なんかいろいろあるわけだ。頑張ろう。